さあカスタムの時間だぜ兄弟。ようこそハーレー・ダビッドソン姫路へ。今回いじるのは2024年モデルのブレイクアウト。見てくれよこのフォークをガツンと伸ばしたスタイル。クールだろ。だけどそれだけじゃ終わらせねえ。足元にはフットボードをぶち込んだ。これがまたブレイクアウトに新たな表情を刻み込んでくれる。このマシンの完成までのサクセスストーリーを公開していくぜ。どんなパーツが使われるのか、画面の前のライダーも予想しながら楽しんでくれよ。それじゃあ早速スタートだ。ロングフォークを極めるならこいつは外せねえ。今回ぶち込むのはトライジャ製ゴドレイクトリプルツリー。これを使えばノーマルのネック角からガツンと5度寝かせることが可能。さらに合わせるのがトライジャ製4インチロングのフォークキット。この最強コンビが生み出すのはそう本気のチョッパースタイルだ。さあまずフロント周りをバラしていくぜ。このシーンは地味に危険な作業中。緩め切った瞬間にもしかしたら中身が飛び出してくるかもしれないからな。こっち向けてます？そのポンってなる瞬間。カメラマンの俺だっていつでも命がけさ。でも安心してくれ、ちゃんと布をかけて安全に作業してくれたからな。あとはスプリングをぶち込んで、そしてお待ちかね4インチロングとノーマルの比較がこれだ。どうだ、一目瞭然だろ。この違い見せつけてやりたくなるレベルだ。これがつく、そう思うだけでワクワクが止まんねえんだよな。そして見てくれ、この瞬間フォークチューブがピタッと収まるこの美しさ。カスタムってのはこういう完璧なフィット感がたまらねえんだよ。続いてはハンドルの違いをチェックだ。ノーマルの幅は約840ミリ。そして今回取り付けるカスタムバーはトライジャの幅670ミリのドラッグバー。そして見てくれ、ミスター船田が手に持っているのがノーマルハンドル。一番幅狭いんちゃう？一番幅狭いトライジャさんのドラッグバーに、これより狭いやつ多分100ミリってやつがある。短っ。こんな感じやね。はいはい。もう全然ちゃいますね。だから片側ずつで言うたら7センチか8センチぐらいずつは。あ、ほんまや。それからこのトライジャ製のライザーカラーで高さを出していく。純正ライザーに沿ったデザインでごく自然に3センチアップが可能になる代物だ。ロングフォークにやったらまあこう幅狭い方がチョッパーみたいな感じでね、いいかもしれへんな。100ミリあるんや、ハンドル。10センチ。100ミリだから怖い。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。オールドチョッパーを狙うならヘッドライトの変更はマストだ。もちろんトライジャ製砲弾型ハウジングスタンダードタイプをチョイス。この武骨でクラシックなフォルムが一気にヴィンテージチョッパー感を引き上げてくれる。長く伸びたフォークとの相性も抜群。狙ったのは古き良き時代のスピリット。それを現代に蘇らせるってわけだ。これって構造変更いりましたっけ？いります。もちろん。長くなるから。高さも長さも。硬さと硬さ。高さ。はい。幅はい。長さ硬さ。アクセルカバーで引き締めていく。これも重要なひと手間だ。見た目は小さなパーツだが全体のバランスを左右するでかい存在感を放つ。こういうところを抜かりなく決めるのが見せるカスタムってやつ。
そしてここで登場するのがもう一つの主役、ノイズ製アルミ削り出しのフットボード。この存在感、この質感、まさに削り出しの芸術。アルミ削り出しって言葉に俺はもう弱えんだよ。触れた瞬間感じる冷たさと重厚感、一発で伝わる本物のオーラ。本来ブレイクアウトにフットボードはつかない。そう、ノーマルはステップタイプが基本だ。そこで効いてくるのがこのファットボーイ用のブラケット。これを使えばなんとブレイクアウトをフットボード仕様に変身させることができるんだ。こういうのがカスタムの奥深さってやつだよ。そしてペグ類はノイズ製で決める。さらにヒールシフターも装備。これがあるだけでギアチェンジが圧倒的に快適に。次にエアクリーナー。ここはガラッと雰囲気を変えるポイント。選んだのはアレンネス製のエアクリーナー。機能も見た目もまさに一撃必殺。リアも見逃すな。純正リアフェンダーの造形美を生かしながらすっきり見せる。その鍵を握るのがこのアイテムたちだ。まずは木島製 LED テールランプキット。サイドナンバー化によって空いたスペースをこのテールランプが絶妙にサポートしてくれる。さらにウインカーにはケラーマンの極小ウインカー。まるで忍者のように影に潜みながらリアフェンダーのラインを邪魔せず引き立てる。そして光らせればこの通り。はい。一瞬やな。コンパクトでハイインパクト。まさに美と機能の両立だ。さあどうだ、このカスタムブレイクアウト。ロングフォークという選択肢、かなりありじゃないか。ブレイクアウトが持つあのロー&ロングというスタイルの本質をこのカスタムでさらに深く鮮烈に刻み込んだ。それに加えてあのアルミ削り出しのフットボード。見た目のインパクトはもちろんのこと、足を置くポジションにしっかりゆとりが生まれる。だからこそ街乗りでもファインディングでもこのロー&ロングなブレイクアウトがさらに入る。長距離走行で疲れてきて足やってくれる。足の足の足の確かに。で、こっちは、これがヒールシフト。で、かかとで乗るな。唯一無二のブレイクアウトと言えるのではないだろう。ちょっとちゃうぞ。なんかちゃう。低く構えて前へ突き出す。そのシルエットはどこか挑発的であり圧倒的に美しい。まるで止まった瞬間すら走っているように見える。そんな静と動を秘めたフォルム。街を流せば誰もが振り返る。目が合えばそらせなくなる。それがこのブレイクアウト。今回の動画はここまでだ。この動画が刺さったならチャンネル登録グッドボタン忘れずに。じゃあまたハーレー姫路で会おう。16分の5のポンプ、16分の9ソケットで、はい。こちらが押さえて、ボルト緩めていきます。はい。で、このフィッティングを、燃料タンクのね、フィッティングをこう、はい。ここがロックになってるんで、本来は、燃料の圧を抜いて、圧力をなくして、ここに今圧力がパーンとかかってる状態なんで、危険なんで、で、まあ僕らはまあ修行してるんで、上に上げて、下に下げてもらったら、打てます。ほう。普通の人は、硬い。うん。うん。角度がね、悪かったら、なるほど。まあいかにまっすぐ、コースをしとくかっていう。はい。ガソリンは出てこないですね。うん、ちょっと出てきますけどね。あちょっと出てくるそうそう、抜いてない分、ここに出てきうん。ます。これ、
全部説明してくれる。助かるね。していくで、これ。ありがとうございます。で次、こう、後ろ持ち上げてもらうから、はいはいはい。燃料ポンプのコネクターが、あるんやフロ。ントのロッカーカバーの上にあるんで、これを、はい。ロックをつまんで外して、ロック。あ、すごい。これをね、やっぱり知らない人がいるとそのまま引きちぎるとか、ああるんであ。はい。あとはこれ赤子を抱くように、はい。赤子を抱くように、はい。すごい、助かります。あ、怖い。え、こっち向けてます？その、ポンってなる瞬間？うん。え、ここにコンってならへんか。あ、お腹か。お腹ならへんか。吸収されそうやヒョーってこう、銃が。中に入ってきてる部分マジ部分うん。守られるしね、そこも。ちゃんと。融合やな。ややその先っちょという。もう俺、その先っちょついてんねんって言われても。おへそになるんじゃないああ。ここまで来るんだ